でよくね自転車ってかかと下げるなって言われるんですよ。で僕の教えてる乗り方は絶対かかと落ちることはないです。なんでか、こうだからでしょ。かかと下がるっていうのはなんでって言ったらこうだから。簡単でしょ。で膝痛くなったことある人います？はい、膝が痛いんだよ。で今日ね膝が痛くなる原因を教えます。で簡単です。じゃあ今日は膝を痛くしてみましょうということね。じゃあ早速ですが皆さん立ってください。でね膝が痛くなる原因っていうのはまず皆さんこう立ちますね。空気椅子ってわかります？よっ、空気椅子してください。空気椅子ってかかとに体重かかってるんですねこれ。でこうやってよいしょよいしょよいしょってやるとももパンパンになりません？いやももにくるな。じゃあこれだと膝痛くならないんですよこれね。で皆さんペダル踏んでるのって割と前じゃないですか。でペダルクリートつけてる時も前のはずなんですよ。じゃあこうやって空気椅子しながら後傾の状態を作ってつま先立ちしてくださいこうやってああほら膝のとこきません？ここにももパンパンだったのが膝のところにグッて移ってくるんですよ。前にはい、それが後傾でつま先にペダルをつけると絶対に膝痛くなります。後ろで踏んどきゃももだけでよかったんだっていうことなんですよ。だから母子球じゃなくてもっと後ろで踏んどけばももパンパンになるだけで済んだんだ。でもつま先でペダル踏めって本に書いてあるからみんなペダルつま先につけるんですよ。体重のかかってないところにつけてこうやってやると膝痛めます絶対に。これが膝の痛みの原因です。だから本に書いてる乗り方をすると絶対に膝痛くなります。どうですかこれ。結構衝撃的だと思います。後傾のつま先立ちはしてはいけない。これねペダルを踏むとなるんですよ。これ引くとならないんです。あんまりこれはね踏むとなる、引くとなります。これはねこれ分かりました。膝の痛みの原因っていうのはかかとに体重かかっている状態でつま先立ちをするとここだったのももに来てたのがこの膝の上の方に辛いところが移動してきます。これをやってるともう膝がパンパンになりますよ。これが膝の痛みの原因でした。じゃあ一回座りましょう。どうですか？結構衝撃的じゃないですか。でですよ。じゃあ僕の教えてる乗り方膝なんか絶対痛くなりませんよ。なんでか。一郎の姿勢してちょっと体重前にかけてこうやってやると何十回でも何百回でもできますよ。これ足来ないんですよ。動いてるのここです。とかちょっとやってみます。でちょっと一郎してここのお尻の横あるじゃないですか。ここが動く感じでこうやって体重気持ち前にかけて頭前にしてこれ楽じゃないですか割と。でこれでかかとに体重かけると一気にいきますよ。これが後傾の辛いところです。わかります？一郎って頭前にあるんですよ。こうでしょ。こうです。でこうです。でじゃあちょっとですねこれ 2x4 でこれちょっと皆さんこれにねちょっと立ってもらっていいですか？これオンステージです。オンステージでこうやって板の前に立ってます。はい。それでしゃがんで立ってをここまでしゃがんでください。それを5回ぐらい。1、2、これ結構辛いんですよ。3、4、5でしょ。じゃあ今度ねここでかかと上げてください。これで同じことやって。これこっちの方が楽じゃないですか。ですよね。じゃあ今度ねつま先上げてください。辛いですよね。辛いですよね。動かないはずなんです。じゃあどこが一番楽でしょ？かかと上がってる？かかと上がってると楽ですよね。ってことはなんでだろうって考えてくださいね。じゃあちょっとねここに靴を脱いでもらって。これ後でそこに置いときますんで皆さんやってみてください。じゃあここに乗っかって1型の通りにビシッと立ってください。あ、ひどい。ギュッとこう、ミットできます。立てないでしょ。じゃあよ。さっきこう立ってました。なんだこれ。これなんでかわかります？足首柔らかいんですよ。で、いかなる時も後傾になりません。ああ、足首柔らかいとお得ということなんです。足首硬いと辛くないです。腰引けません？
なのでこれね、足首硬い人がしゃがむと後ろに体重かかっちゃうんですよ。グーってここが曲がんないから。だから和式トイレ苦手な人います？和式大嫌い。和式大好き。和式トイレに座れない日本人が多いんですよ最近。残念ながら。で、今から家建てる人います？トイレは和式の方がいい。気持ちこう斜めになって。これね、すっごい大事です。足首が硬いです。みんなね、すごい足首硬いんですよ。これその辺に置いておきますんで、皆さんキャーキャーやっておいてください。これ乗ってみていい？あ、いいですか？いいよ。まあ、適当に使って。今年いくつぐらいですか？今31ですね。31じゃ若いですね。これね、ここに置いちゃダメなんです。ずるしちゃう。ちょっとずるしちゃう。ずるしちゃダメ。ピッツァ食べてね。内村君。これまずいですね。まずいでしょ。これまずいです。まずいですね。あ、でも割と柔らかいね。で、今ね、前側が詰まってるか、後ろがパンパンか。こっち側ですね。こっちパンパンでしょ。そしたらすぐに楽になるよそれ。すぐにこうやってピッツァ立てれないんです。それはね、ストレッチすれば。で、今ストレッチって言葉が出ましたよ。なので今日はストレッチをします。で、PNF っていうストレッチご存知の知ってます？ PNF 知ってます？ PNF は理学療法士さんが一生懸命やってるやつです。で、すごく効果がある、短時間でものすごく効果があるものっていうのが PNF ストレッチです。で、イチローが取り入れてる書道負荷理論っていうのがあるんですけど、それにもすごく通ずるものがあります。で、その PNF ストレッチを覚えるとすぐに柔らかくなります。で、僕は柔らかいところ、足首。僕の柔らかいところは足首、股関節です。で、もう一個ね。セルフで引いて。では皆さんここで注目。僕今ぎっくり腰中ですから。足垂直にして、手を裏返しにして。背中柔らかいの分かります？顎と胸ついてるの見えます？はい。やって。なんだこれ。腰すごい入りません？僕。ああ、ここまで柔らかいんだっていうことです。で、こんなに腰の柔らかい男の人って見たことないです。なんだこれ、ふにゃって回るの。で、嵐ルキア君も多分これぐらい柔らかいはずです。フードプランツを乾燥するぐらいなら、多分これぐらい柔らかいはずだということです。やってみます？どうですか？はい。どうぞ。硬いですね。硬いでしょ？硬い人今募集中です。足にそう垂直にして、で手は裏返しにして、でここからぐっと落として、ほら。胸は使わないですね。胸使わないでしょ。でここの今どこ痛いですか？ここ痛くないですか？でこの肩甲骨周りが固まってます。これはね、いいことか悪いことか分かりませんけど、仕事のしすぎですね。仕事のできる人。僕は仕事のできない人なんだろうっていうことで、肩こりしません？で、ここね、緩める方法があるんですよ。これが PNF のストレッチでどうにかなります。で、この姿勢をずっとやってたからって言って、ここが柔らかくなるわけじゃないと思ってくださいね。ありがとうございます。硬いのはね、今ちょうどいい数の硬さだったね。ひどい硬い人もいますよ、世の中には。これで、これね、PNF のストレッチでいうと、こういうマシンありますね。ガッシャン、ガッシャン。これやると、ここ柔らかくなりますよ。こういうマシン。で、じゃあね、なんでこれやると柔らかくなるんだって話ね。で、僕、前屈すごいですよ。前屈と開脚。前屈と開脚すごいですよ。これ以上開かないんですよ、僕。はいんですよ、これ恥ずかしいでしょ、結構。あんまり見せたくない。前屈しますよ。あたたたたたたもうこれ以上いかない。で、これをね、あることやるとすぐペタって手つくりなんです。今僕頑張ってもこれぐらい。頑張ってもこれで。これね、知ってます？これ指でこうやって歩くの。知ってますよ。指でねこうやって前にするんですよ。指歩きするんですよ。タオルをこうやって掴んできてもいいんですけど、まあ実際にはこう体重をこうやって指だけでこうやって前にこうやって移動していくんですよ。これねやるとみんな多分悲しいことが起きますよ。指が動かない。指動かないしすっごいですよ。で普段指でなんか物持ったりします？足の指で。し
指悪いですよね。だからここねだんだん退化してくる。でここって脳から一番遠いところなんですよね。でここ動かなくなってくると結構悲しいです。でこれある程度やってちょっとこうやってやったらほら。そんな単純か。誰かやってみます？これ知ってるよね。これお座敷芸でやるとそれやってごらんって言うとみんな突き指するんですよ。これザヘってくるんですよ。これね指歩き。じゃあ誰か後ろの方は指歩きに挑戦。前屈硬いしてます？いや俺前屈硬いな。硬さ自慢。硬さ自慢。手が地面につくのが夢だって知ります？あ、今のところいないです。あ、いました。あ、じゃあ行きましょう。行きましょう。じゃあ。なんだこのホワイトラインバイシクルのなんかこの講習。面白いねこれ。ちなみに僕指歩きではい林くんあんた50歳だよって言われました。